ちなみに土地を安く計算してもらえる小規模宅地の特例とかですね、いろんな配偶者の税額軽減とか、相続税にはお得な制度がたくさんあるんですけれども、こういうお得な制度っていうのは相続税の申告書を出さないことには使えませんので、まずは出さなきゃいけないということですね。一旦このさっきの足し算をする時の土地とかっていうのはもともとのその金額で足し算をして、で実際申告書を出すっていうふうになった後で小規模宅地の特例、土地の金額が8割減してもらえるとかっていう非常に大きな制度なんですけれども、これはどっちにしても申告書出さないと使えませんから、それはその時に税理士さんと相談しながらの方がいいのかなという形ですね。じゃあこの増税によって相続税がかかるとどれだけ増えたのかっていうお話なんですけれども。